チャオ、ゆりこたいがです。皆さんこんにちは。今日はまた料理を作りたいと思いますが、もう見た通りと分かってると思うなんですけど、実はね、私の大好きな日本食は天ぷらです。刺身とか寿司とかうなぎとか何でも思うぐらいが好きですけど、一番最初はね、好きなものは天ぷらだったから、天ぷら私も作ってみたいなと思ってます。で、イタリアってさ、天ぷらはねないんですよ。だからフリットがあるんですね、フライのもの。だからポテト、シーフード、肉ぐらいがあるんですけど、天ぷらはね、もう日本が作ってたのフライのやり方だからわかんないですね。ただ今まではね、いろんななんかエビ、ナス、シーフード、ほんといろんな天ぷらを食べたことがあるんだけど、思ったんだけど、なんでとか肉ないのって思って、今日はハンバーグを食べたかったから、ハンバーグを天ぷらにしたいと思います。イエーイ。まず天ぷら粉を作りたいと思います。開けて水の中に挟ま、混ぜます。よし、いきます。イエーイ。よっしゃ。天ぷら初めて作ってるから正しいかどうか分からん。天ぷらなんでこんなに違うなんだろうね、イタリアのフライのやり方とな。なんかヘルシーのイメージがあるんだけどね、天ぷらは。よし、ではハンバーグを入れたいと思います。てか、おお、はい。もう思うよ。よいしょ。でもちょっとやり方をね。ちょっと悪いけど。うおー、これで大丈夫かな。やった、ぶり。よし、いきます。せーの。わー、いってるね、フライしてるね。フライの匂いするな。では、これで待つ。あとでしょ。足りなさそうからかけまーす。うーん。うわそう。よっしゃ、では反対側もいきたいと思いますか。合ってるかな、これで。合ってるのかな。よし。よし。ああ、天ぷらになってきたぞ。わあ。いいね。これ、やっぱりこれは天ぷらって言うんだね。すごい。初めて見たんですよ、天ぷらになるものは。でもさ、ハンバーグ全然天ぷらになってないけど、大丈夫かな。あ、できてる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 。あともうちょっと、あともうちょっと。もう遊びだね、子供の遊びと一緒だ。よいしょ。まず、
もうちょっと、うおー、もうちょっとかけようかな。やばい、めっちゃ楽しいよ、これ。めっちゃ楽しい。このマックス。意外とね、結構柔らかいね。なんかもっとなんかパッパになると思ったら全然いい感じで来てきたと思う。天ぷらハンバーグ。これで大丈夫だと思います。せっ、あやだ、あ痛い、無理だった、もう刺す、やだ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 、テンポラ抜いたじゃん、やだ、私の仕事を壊すな、もう、まあ、いや、できました、わい、よし、どうだろう、なんかハンバーグチーズに見えるよね、これで。ハンバーグチーズ、天ぷらハンバーグ、天ぷらなので食べてみたいと思います。まずは天つゆをいきます。こんな感じでいいかも。よいしょ。この味してるんだろう、私天ぷら大好きだからいい味してるらいいなって思う。よし、いただきます。どうやってカットするの、どうやってカットするんでしょう。ちょっとちょっと、おー、え、うまそう、普通に、え、うまそう、やばい、味も忘れてこんな感じやっていたんだ。よし、かけます。感じ、え、美味しい、もうちょっと強いしよ、うん、え、これ、もうこれから天ぷらハンバーグを作りたいと思います。え、マジ美味しい、あの、なんだっけ、アニメっぽく、もう今日は全部アニメっぽくしてるんだけど、せーの、あん、じゃあ私は食べるんだ、エビと負けない、天ぷらはね、イタリアはないんですよ。で、日本のレストランはたまにあるんだけど、みんなはね、結構やり方間違ってるんですよ。テレビでも見たことあると思うけど、天ぷらのやり方はね、イタリア人わからん、私も今までわからなかったんだけど、それがあって超めちゃめちゃ便利だったけど、イタリアの時はやっぱり天ぷら作ったことないし、あ他の人も作るって見たことないから難しいやね。っていうか私は食べてる続けてるんだけど、うん、でももっと人気になった方がいいと思います。天ぷらの文化は美味しいから、やっぱり、全然違う、柔らかいし、そんなに重いオイルの感じもしないし、ほんと、なんだろう、普通に美味しいよね。普通っていうか、もっと普通よりはもっともっとうまい気がする。うん。よし。今度はね、また、ほんと天ぷら大好きだから、今度はね、また天ぷらを作ってみたいと思いますが、何が作ると思いますか？
ぜひコメントしてください。で、忘れずに、私の写真集はまだ発売中です。ツーサイドコミケにしか売ってなかったものなので、よかったらぜひ買ってください。また間に合いますよ。じゃあこれでバイバイ、チャオ、グラッシェ。